ちょ、魂返してあげようや。返せるのこれ。じゃ、これで100点取れるやろ。え？はい、そして5ページ目。第21話。今日はお刺身天国。え、めっちゃいいやん。超いいやん。タイムセール開始まであと30分ってことか？時間を進めろ。これ、え？なんだ？何すればいいんやろ？特に何もないんやけど。え？タイムセールまでまだ時間あるよ。普通。何普通って。そんな結果ある？ラッキーとアンラッキーだけじゃないんや。普通とかあるんや。あ、国産ステーキ、これあれやん。試食やん。いただこう。いや、1個やろ、普通食べるの。ほらー、食べすぎやって。そんながっついちゃダメ、試食に。最近試食見かけんよね。コロナっていうのもあるけど、それ以前からそんなに見かけになってきとったような気がする。これ取れるんやない？パイの木。取ってどうするんか知らんけど。あれ？時間が進んだ。じゃ、これも。お？だいぶ進んだぞ。これも？おっと、タイムセール始まった。さあ、行け。いや、おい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 。順番逆か？遠いとこにおったけんいかんのかな？アンラッキー。だって、一番最初に、ここで取っといて。あ、もしかして。え、違うな。こっち行ったり来たりしよったら、変わるかなと思ったけど、そんなこともないね。で、ここ取って、で、最後、パイの木取って、はい、タイムセール、開始したよ。さあ、取れ取れ。いや、取れよ。なんで半笑いで見てんだ。お、なんか向こう行ったぞ、おじさんが。何やってんだ？何しようやろ、これ。どういう状態？あ、20減っとんか。なるほど、なるほど。誰？三河ひよし。演歌歌手三河ひよし、ミニライブ&サイン会。あ、これ、おばちゃんたち向こうに向かう。そういうこと。さあ、ここで、あ、このおじさんとは別のおじさんなんやね、最初に出てきた人。よし、これで半額。イエーイ。あ、よかった。クリアできんかと思った。はい、第22話、運命のお年玉ゲーム。そんな重大な。5000円は500円、確かにそれは大事だな。どっちか。そんなね、適当に開けたらいかんのやろ、きっと。ここ吹き出しから取れるかと思ったけど、そんなことないか。なんか揺れる揺れる。でも別に何もできなさそうやな。お、なんかボタンあるよ。え？何がどうなった？今のボタンで。ん？別に何もなってないな。なんだ？抜けてみたけど何もない。こっちも別に何もない。あ、なんか上の、何このランプ。ここにもなんか扉があるけど。え？もう一回押すことはできない。でももう何も、お！ボタンがあるぞ。で？他にもどこかにボタンがあるのでは、これは。え、ここにあるんやない、ないの？ないのか？ここは？みかんがあった。これだね、みかん。お、黄色いボタン出てきた。え、なんかおばあちゃん来たんですけど。どっちに入れた？こっち？おー。
何おばあちゃん忍者？忍者なの？なんかしれっと出てきたけど。はい、第23話、腹ペコ吸血鬼。あ、それはもう急いで血を吸わねば。うわ、めっちゃ白いなめっちゃ白いな、肌。あー、寝相寝相が。なんかあれ、ソファーの下の足取れそうやった？これ。あれ、別にそんなことないんか。なんかやけに目立つなと思ったんやけど。多分光を浴びたらいかんのよね。うわ、ニンニク。うわぁ。弱点が。よろしくないね。そこもダメなんすね。あ、これで。で、閉めれねえのかよ、おい。とりあえず、傘、トマト、トマトでしのぐってこと？血の代わりに。見た目は似とるけど。見た目は似とるけど、代用品になるんすか、それ。飲む？ちゃんとストローまで用意しちゃって。羽ばたいた、羽ばたいた。傘で飛んでったけど、ここはまだ室内では。ラッキーなのか。はい、第24話、炎を落としただけなのに。あー、落ちた落ちた。チーンチーン。おい、女神様起きろよ。ジャージ着て寝てる場合じゃないよ。代わりの斧をちゃんと持って。おいおい、起きろってダメなのか。女神のいい家、どういうこと？女神のいい家ってこと？あ、いい家になった。女神の家。お、ピンポン。女神様起きて。あ、どうもどうも。これ普通になるんじゃない？そういうことよね。普通、金に変えてもらいたいんか。変えてもらいたいっていうか、変えてもらったらラッキーなんか。じゃあ、あの金のやつ取っちゃいかんってことや。とりあえずこっちで、いい絵を取って、で、行けばいいってことかな。多分これで金のやつ持って出てきてくれるんやない。お。あなたが落としたのはこの金の斧ですか？はい、イエス。いいえ。正直者のあなたにはこの金の斧を差し上げましょう。あ、両方やった。イエーイラッキー。女神様って普段あんな感じなんやね。悲しい現実。はい、第25話、色物借り物競争。色物？借り物競争とか人生で一回もしたことないんやけど、漫画とかでしか見たことない。何このキャラクター、気持ち悪いな。え、かわいいこの猫。にゃーん。これ学校のキャラクター？何、別に何もできん感じか。うん、特に何もないっすね。じゃあもう、お題。お、メガネゲットしたぞ。隠すなよ、顔。顔隠された。ハート。好きな子ってこと？なんでしばかれるの？借り物競争だから一緒に来てって言えばいいんじゃないのか。
1位の子何、ライオンのぬいぐるみってこと、かわいい。もうあっこさんもう一個なんか髪ある感じじゃない？さっきピンクやったんよね。じゃ次青。おバラ。さっき2位の子がバラくわえてなかった？え、どういうこと、どういうこと、え、どういうこと、なかったってこと、探してもないのに。黄色は、お、ライオン。猫連れて行きましたけど、それは違うのでは。ですよね。そりゃそうですよね。ハートってハートの風船やん。待って、このさ、何かが置かれてあったであろうこの場所がすごく気になるんやけど。え、なんなんだ。うーん、絶対この人、この人っていうかこのキャラクター関係ないの？何すればいいんやろう、全く分からんねえけど。取ってほしそうな、取ってほしそうな人がいる。え、どういうこと？取ってほしそうな人、あ、あっちでってこと？そういうこと？こっちで写真ってこと？おー、なんか写真ゲットした。そういうこと。で、で、これを撮ればいいってこと？一緒に来てくださいってことか。おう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 おおお、自分でお題用意するとかありなんすか。ラッキー、ラッキーなんかは分からんけど。はい、そして6ページ目。これ何ページまであるん？あ、なるほどね。あとちょっとなんや。第26話、捨て犬おねだり。かわいいけどめっちゃ雨降りよるのに。傘さしてあげようや、それ。え？そういう？めっちゃ家の中びしょびしょですけど。え、怖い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 。怖い怖い。それ別に傘閉じる必要もないよね。え、普通に、ふんふんふん、それでいいことしたよね。ああ、風邪をひいてしまった。じゃあどうすればいいんだ。アンラッキー。他にこの辺別にない。おう、何、雷がびくっ。これ結局一緒よね。これ結局一緒ですよね。もしかしてカバンの中ってことか。そういうことじゃない？スマホ、スマホでどうするんだ。おじいちゃん、犬を保護してもらえんか、頼むってこと。おじいちゃんと一緒にお母さんに頼むんやね、かわいい。何、カエルって、おお、やったやん。私も小さい頃からね、野良犬とかめっちゃ拾ってきて飼いよったわ。第27話、テスト100点満点。お、素晴らしい。算数テスト10時から順次45分。短いな。小学校とかってそんなもんやったっけ。45分授業って確かになんか耳なじみがある気がする。めっちゃ短いな。あ、消しゴム落とし、拾いに来てくれた。あざす。え、こっちです、こっちです。うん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 、
これは何をすればラッキーなんやろ。え、魂抜けたよ。え、なんか魂ゲットしてしまった。乗り移った。いやでもさ、この子乗り移ってもじゃない、この子乗り移ってもなんかちょっとどうなん、あのそこの秀才くんが乗り移ってくれた方がいいんやけど。うえ、そういう感じ。なるほど、じゃあこう見た目まで変わる必要はないんやけどね。ちょ、魂返してあげようや。返せるのこれ。じゃこれで100点取れるやろ。え、自分のテストは、え、自分のテストは、魂はあいつのやけん自分のテストを解いたってことか。え、じゃあどうしたらいい、待てよ。どうすればいいんすかそれは。んー魂が。この子を気絶気絶させておいたところで別にか。これでさ、なんか自分だけちゃんとテストが受けれるんやない。利点ひどいな。どうすればいいんやろうな。びっくりした。君をタッチしたつもりはなかったんだけども。その子の魂が出ていることについては何も触れないんすか。どうすればいいんかな。この子の魂入れてみるか。で、あ、なんか書いてくれよる。落書きとかしてそうじゃない ?50 点。居残りにはなってないけど、なんか友達を失いつつある。そして普通普通。じゃあこの子の魂を入れた場合は、実はめちゃくちゃ天才やったりとか。いや、なんか同じことになったな。でしょうね。0点でしょうね。え、じゃあどうするんだ。消しゴムを落とすとテストの見回りをしている先生が拾ってくれる。いや、知ってるんだよな。知ってるんですよ。え、いや、知ってるよ。先生が消しゴムの落とし主を探している間に先生をタップしてみよう。お、あの間にタップできるんや。なるほど。じゃあ、ちょっと元の状態に戻りたいんですけど。まあ、じゃあとりあえず消しゴムを落としましょうか。あの子の魂入ったまんまでいいの。先生先生の魂抜けたけど。え、で先生を宿せばいいの。でもあの子と同じ感じやとしたらさ、これも先生が自分の役目果たすだけじゃない、違う。めっちゃ書いてる。なんで解いてんだよ先生。100点。そういう、あの男の子しか優秀じゃないやん。はい、第28話、スカイダイビング。はてな、待って、これアウトになっちゃいかんってことよね。待って、怖い。風呂敷、ダメ。ね、さっきなんか下からさ、紐みたいなの出てなかった？これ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 。ね、なんか紐出とるんやけど。この紐別に関係ないの？ね、羽ゲットした羽。片方だけじゃいかんってことかな。
なんか天使の輪っかあった今。あー、アウトになるよ。天使の輪っか。あー、え、怖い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 。泥まみれに。あの天使セット揃えたらいいんやない？おそらく。ちょ待って、天使の羽、天使の輪っか。おっしゃー、これで、え、これ召されたってこと？大丈夫じゃない。おっしゃーじゃない、死んだー。え、待って、じゃあさ、やっぱりあの紐がいるんじゃない？ねえ、そういうことじゃない？え、でもどうすんだ？え、あ、これ、待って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 、これや。え、違う、ここにも紐がある。あ、これでいけた。あー、なるほど、それでゆっくり降りれると。めっちゃギリギリじゃなかった？超地表近かったけど。でも足の裏ぐしゃぐしゃやね、やだそれ。靴の裏ぐしゃぐしゃになるのもやだな。はい、第29話、腹ペコバレンタインデー。別にチョコもらえんけん腹ペコになるわけじゃないやろ。あ、モテモテや、まあ、モテそうやもんね、あの子。なんかめっちゃ渡してそうにしとる女の子がおるけど、輪に入れないんだな。何この子、何アピール？ん？なんかカーテン開いたけど、なんか意味あった？開いた。なんか意味あるんかな？あ、なんか入ってるよ、これ。カレールー？え？カレールー？え、なんでそこに近寄っていこうとした？これをすべて開けることに何か意味はあるんだろうか？チョコが溶けるとかそういう。で、この辺別になんもないやろ。カレールーでもかじる？そういうことではない。これは何がどうなればラッキーなんだ？チョコがもらえればラッキーってことか？いるんかな、このカレールー。あ、メガネゲットした。メガネをかけると何もなってなくね、別に。メガネをかけるとモテなくなるんかと思ったけど、そんなこともなさそうやな。あれ、帽子。あ、これはさ、え、そういうこと？帽子をかぶります。いや、別にそういうことじゃないな。え、どういうことだよ。帽子の子も少し困ってるみたい。行けてなかったら女子軍団の恋も冷めるかも。えー、やけん、やっぱりメガネかけるってことやろ。よし来い、帽子は取っちゃおう。雲に紛れた白ひげ、雲に紛れた白ひげ。メガネの子が振り返ったらまたメガネを借りよう。ほう、帽子取ったよ。雲に紛れた白ひげ？雲に紛れた白ひげ。あ、ほんとや、白ひげつけるの？いけてないとかいう問題じゃない気がするけど。それでも一人だけ残っとる。え、くれるの？優しいね。ね、チョコってそういうものじゃないと思うよ。あげなくていいんだよ、別に。お腹空いてるだろうからあげるねーじゃないやん、バレンタインって。ほい、第30話、レア宝箱をめぐってファンタジーや。ファイナルクエスト VR 系ね。モンスター攻略、ヌライム、世界で一番弱いモンスター、たまに珍しいお宝を持っていることがあるメスに弱い。
メスに弱い。ほう。そのレアアイテムをゲットしなければいけないのか。これでお湯ができる。お母さんは別に何も。お、これはアタッシュ超抗菌洗濯洗剤。この辺もなんか何も入ってねえな。え、なんかネイルゲットした。あー、びっくりした。ヌライムが現れた。どうするの。ぬめった液。仲間、勇者は仲間を呼んだ。しかし誰もいなかった。ヌライムは仲間を呼んだ。ヌライム B が現れた。うわー、ヌライムたちの攻撃。あー、勇者は倒れてしまった。現実世界で準備を整えてあの中に行かんといかんってことよね。せっかく集めたものがまた最初からに。何をどうすればいいんやろうな。何をどうしたら何が完成するんだろうか。え？え？洗剤？何？どこで何をどうすればいいんだこれ。ほ？え、全くわからないんですけど。合成する。で、ん、なんかレシピが必要なのか。ということはだよ、部屋に戻ってレシピ、レシピ、レシピはどこでゲットできるんだい。レシピ、レシピ、多分あとそのレシピさえゲットできれば作れるんやないん、メスのスライムが。そういうことじゃない。レシピはどこだよ。ないな、ないぞ。んー、ないけど。レシピ、え、どこですか。どこだ。またここか。戦う道具、道具、ぬめった液一旦つく使って。しかし何も起こらなかった。戦う勇者の攻撃、めっちゃ芝生やん。超破壊してる。うわー、それは危険だ。それは超危険だ。やばいやばい。待って、レシピがわからないな。ということは、あ、ちょっと待って、これでここに出せねえな。ヒント、ヒント。攻略本によるとメスのヌライムに弱いらしい。ヌライムをタップするとヌライムの合成レシピがゲットできる。え、マジで。ちょっと待って、じゃあその前にちょっとアイテムいっぱい集めとこう。アイテムを集めといて、はい、で全部かな一応。あ、ここのヌライムってこと。あ、これか。ヌライムの主成分、ぬめった液、洗濯洗剤、お湯、色レシピを覚える。ヌライムの合成レシピを覚えた。ぬめった液、ぬめった液どれ、洗濯洗剤ってこと。あ、これは違う、洗濯洗剤ここか。お湯、色、ぬめった液は？え？ぬめった液、これどうやってゲットすんの？これはどうやってゲットしたらいいの？これ違うやんね。
ぬめった液はどこからゲットするんですかね。ぬめった液だよ。でもここに道具持っとんよね、ぬめった液。あ、これでゲット。オッケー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 。で、はい、ぬめった液。スライムの合成、スライムじゃない、ぬライムの合成が可能。はい、合成します。これでメスになるんじゃない、ピンクやし。ぬライムメスが誕生した、かわいい。で、仲間、勇者は仲間を呼んだ。しかし誰もいなかった。待てよ、ぬライムメスはどうなったんだよ。ぬライムメスはどうなったの。え、どうやってあれ呼ぶんやろ。で、ぬライムメスが誕生。これ取れんのよね、別に。あ、アイテムゲット。あ、そういうことか。で、ぬライムメスがぬライムに近づいていく。ネットで見つめ合っているようだ。ぬライムたちは去っていった。お、イエーイ、宝箱ゲット。そういうゲットの仕方ね。なるほどね。ふぅ、やったよ。お、そしてラスト、結婚式や最終話、ラッキーは突然に。主人公は結婚するってこと？てか一気に成長したね。え、普通にしよう。お、成長した。この花取れないの？あれ、参列者の方やった。え、めっちゃ参列者側やった。で、バラの花。袋はどこ？あった。あっちにヘビがおる。なんかここ掘れ、ワンワンもあるけど。みんな成長したな。とりあえずヘビ出しといて。あ、花。で、ここにも花。花いっぱい集める系かな。花。え、他にもなんか花ある？この花も取るんかな？あ、取った。で、どうするんだ。で、どうするんだろうか。他に何か。え、なんだ、花ここに。いや、違うな。ん、なんだなんだ、花、花、花。ん、なに、どうすればいいんやろ。あ、なんか女神様現れた。花。おー、花束になったよ。で、これを渡す。ブーケトス。おーっと、グラスに入った。すごい、奇跡やね。いや、でもそれは女の子に譲ってあげなよ。え、出会い、そういう出会い方。サンキューフォープレイング。なんかちょっとロマンチックかもしれん。まあでもそこでな、式場の人、参列者となんかなるかな、わからんけど。エンド、これ終わったってことよね。大丈夫なよね。まあ何もないよね。はい、ということで今回はこの辺で終わりにしたいと思います。最後まで見てくださってありがとうございます。よろしければチャンネル登録、グッドボタン、ツイッターフォローお願いします。最初から見てもいいよという方は動画の概要欄に再生リストのリンクを貼ってますので、そちらからどうぞ。いつもたくさんのコメントありがとうございます。また次回の動画でお会いしましょう。まったねー。ってことで、もうなんかね、中盤あたりから結構ヒントを見たりとかね、してしまったけど、難しい。全然なんか思いつかんかったりとか、そこまでは分かっとるんやけどな、みたいなのがあったりするけんね。でも久々のバカゲーいいね。脱出ゲーム最近やってなかったし、これからまた徐々にやっていこう。